圧倒的な力で敵を絶望させた味方キャラ。アニメや漫画を見ていると圧倒的な実力の差を見せつけて敵を絶望させてしまう味方キャラをよく見かけます。そんな彼らは作中最強であるムザン様を一方的にフルボッコにしたものだったり、兵士4000人の戦力に匹敵すると言われる最強の調査兵だったり、たとえ飴玉に姿を変えられようとも軽く敵を凌駕してしまうものだったり、魔界の王候補として注目を集めていたものだったりと様々です。というわけで本日は最も敵を絶望させた味方キャラランキングを見ていきたいと思います。なお本ランキングは本チャンネルにて実施したアンケートの投票結果およびコメント欄の反応をもとに順位付けした結果で見ていきたいと思います。投票総数 9.7 万票、総コメント数1116件。皆様たくさんの投票&コメントありがとうございます。詳細が気になる方はぜひコミュニティの方も覗いていってください。また本動画は上記作品の一部ネタバレを含んでしまう可能性がございます。気にされる方は申し訳ございませんがブラウザバックをお願いします。それではスタート。第10位、遊戯王デュエルモンスターズ封印されしエグゾディア。まず初めにランクインしたのは主人公遊戯の最終切り札として登場するエグゾディア。右腕、左腕、右足、左足、顔面と5枚のカードに分かれており、5枚のカードを全て手札に揃えた時点で勝ちが確定するというチートカード。そんなエグゾディアが圧倒的な力で絶望させたのは遊戯のライバルカイバセと、ブルーアイズホワイトドラゴンを3体召喚することに成功し完全に勝ちを確信したカイバセと、さあ勇気、最後のカードを引け、次のターン3体のブルーアイズがお前に総攻撃を仕掛けると追い詰められた勇気だったが、最後のドローでまさかのエグゾディアが5枚揃ってしまう。カードから飛び出してきたエグゾディアの迫力は半端なく、エグゾディアだと?と絶望の表情を浮かべるカイバ。怒りの豪華エグゾードフレームとその場にいたブルーアイズ3体をいとも簡単に葬り去り、カイバにトラウマになるような敗北を与えた。実際のカードゲームでもエグゾディアが揃っちゃった光景を見た時はもう絶望しかありませんよね。コメント欄でも3体のブルーアイズを並べて勝ちを確信していたカイバを一気に絶望の底に叩き落とした、攻撃力無限は圧倒的などのコメントが多数挙げられていた。やっとこの BGM のキャラを紹介できましたね。堂々のランクイン。第9位、金色のガッシュベルブラゴ。続いてランクインしたのは最終的にはガッシュたちの心強い味方となったブラゴ。初登場から他の魔物たちとは一線を画す強さを見せていたブラゴだが、中でもコメント欄で注目を集めていたのはゾフィスとの一戦。1000年前の魔物たちを復活させブラゴたちを襲わせるゾフィス、しかし数十体という魔物たちに囲まれてもお構いなしにねじ伏せるブラゴたち。初登場から底知れない強さを感じさせるキャラでしたが、まさかここまでとは。その後ゾフィスの元までたどり着き見事に勝利するブラゴたちだったが、ゾフィスの最後の抵抗で親友ココの記憶をそのままにして自分が魔界に帰った後も苦しめ続けると宣言する。ふざけんじゃねえ、今すぐ消せよと泣きながら訴えるシェリーだが、聞く耳を一切持とうとしない。そこでブラゴが、てめえ魔界に帰った後も俺から逃げ続ける生活を送りたいのかと一喝。マジでブラゴ怖すぎる、あまりの迫力に、はい、ごめんなさい、あなたの言う通りにしますと泣きながら言われた通り個々の記憶を消すゾフィス。ホーム戦で恐ろしい力を見せたキャンチョメもコメントが上がっていたのですが、ゾフィスの半端ない怯え方が強く印象に残っている視聴者も多かったのか、コメント欄の注目度がわずかに上回り見事にランクイン。第8位、進撃の巨人リヴァイ。続いてランクインしたのは言わずと知れた実力者、調査兵団最強の男リヴァイ。相手は感情を持たない巨人であるため無表情でバッサバッサやられていくので基本的に絶望もクソもないのだが、そんな中リヴァイが最も恐怖のどん底に追い込んだ相手は獣の巨人ことジーク兵士長。2人が最初に激突したのはウォールマリア奪還作戦。エルヴィン含む多くの調査兵の命を犠牲にジークの元へとたどり着くリヴァイ。そこからはもはや戦いではなかった。圧倒的なスピードになすすべもなくズタズタに切り刻まれるジーク。車力の巨人に間一髪のところで救われるも半端ないトラウマを植え付けられ、自分の国に帰ってからはもうあいつとは会いたくありませんとはっきり言ってしまう始末。その後いろいろあって巨大樹の森に監禁されるジークなのだが、リヴァイの部下たちを巨人へと変え逃亡を図る。巨人化した部下たちに取り囲まれるがお構いなしにぶった切り、ジークに追いつくリヴァイ。その際のなんだよもうまたかよというジークの悲痛の叫びはとても印象的。ジークにこれまでのトラウマを追いつけたリヴァイ、個人的にはもう少し上の順位でもいいのかなと思いましたが、投票で集まったのはわずかに全体の 7% であったためこの順位とした。第7位、転生したらスライムだった件リムル・テンペスト。続いてランクインしたのはしがないサラリーマンがスライムへと転生を果たしたリムル・テンペスト。リムルといったらやっぱり印象に残るのは魔王化のシーンですよね。自分の留守中にファルムス王国から侵略を受けてしまった中央都市リムル。シオンをはじめとした多くの仲間たちを失ったリムルは過去に魔王化を果たしたことで仲間が生き返ったという事例を聞き、自分も魔王になることを決意。その条件はなんと生贄1万人。腹をくくったリムルは半端なくテンペストへ侵略しに来ている2万人の連合軍にたった一人で立ち向かい、物理魔法メギドで数千人の命を一瞬で奪うと、その光景を見ていた残りの兵はあまりの強さに絶望し完全に戦意喪失。新たに入手したユニークスキル無慈悲なるもので一気に魂を刈り取られてしまった。絶望させた人の数でいうとおそらく本ランキングぶっちぎりの1位。こいつだけはマジで敵に回したくないですよね。コメント欄でも多くの注目を集めており見事にランクイン。第6位、
ジョジョの奇妙な冒険、ジョルノ・ジョバーナ。続いてランクインしたのは第5部の主人公であるジョルノ。彼が絶望のどん底に追い込んだ相手はイタリアの裏社会を牛耳るギャング組織パッショーネのボスであるディアボロ。矢の力により発現したゴールドエクスペリエンスレクイエムのゼロに戻す能力によってディアボロの能力や行動はゼロに戻され、永遠に勝利するという未来にたどり着けなくなってしまった。しかし彼の悲劇はここから始まる。なんと永遠に勝利するという結果にだけでなく、死んだという結果にすら到達できなくなってしまったため、無限回苦しみを繰り返すことになってしまったのである。薬物中毒者に刺されたり、痛みを感じる状態で体を上位に解剖されたり、犬に吠えられた拍子にバランスを崩して道路に倒れ、車に轢かれたりと、いつどこから襲ってくるかもわからない死への恐怖に絶望するあまりに、俺のそばに近寄るなと少女が声をかけてきただけでも絶叫するほどにまで追い込まれる。様々な方法で死に続けて、それが未来永劫終わることなく繰り返されるのは本当にエグすぎる。個人的にはどの漫画を探してもディアボロ以上に絶望を味わっているキャラはいないと思います。エグすぎるジョルノの能力がコメント欄で多くの注目を集めており、見事にランクイン。第5位、呪術廻戦、五条悟。続いてランクインしたのは現代社会において最強と言われている五条悟。大丈夫僕最強だからと自称するだけの実力を兼ね備えており、無加減呪術と陸眼の抱き合わせによりほぼ全ての敵を圧倒、様々な呪詛師や呪霊たちに対して圧倒的な力で絶望を与えてきた五条先生だが、作中で最も絶望させられてたなと思うキャラはやっぱりジョーゴでしょう。噂の五条悟とやらの力はどれほどのものなのか、わしが一丁試してやるかと半端ない先制攻撃を仕掛けるジョーゴだったが、君が触れたのは僕との間にあった無限だよと全くもってノーダメージ。もうこの時点でほとんどの方がこれからジョーゴがフルボッコにされる未来が見えましたよね。個人的に最も印象的だったのが手出してごらんと言われ、初めて無限に触れた時のジョーゴの顔、えこんなん無理じゃんと言わんばかりの絶望の表情。またゲトウから半径4メートル以内に1分間対象を足止めしなくてはならないと五条を封印するための獄門鏡の発動条件を聞かされた時の、そんなの無理ゲーだろマジでふざけんなやと言わんばかりのジョーゴのブチ切れ方を見ると、彼が前回の戦いでどれほどのトラウマを与えられたのかがよくわかります。投票では全体の 11% もの票を獲得していたが、結局封印されてしまったからなのか、コメント欄での盛り上がりがいまいち見られず、この順位とした。第4位、鬼滅の刃、次国より一。続いてランクインしたのは始まりの呼吸と言われる火の呼吸の使い手で歴代最強の剣士、次国より一。そんなより一が絶望させた相手は本作のラスボスである鬼舞辻無惨。最愛の人を鬼に殺されたことをきっかけに鬼殺隊に入ったより一は、ほどなくして鬼の始祖である無惨と遭遇。よーし軽くひねってやるかと言わんばかりの自信満々の表情の無惨だったが、その実力差は天と地。何が起こったのかも理解できないままバラバラに切り刻まれ、さらに普段なら瞬時に感知する傷も治らない。いやいややべえやられると判断した無惨は全身をバラバラに弾けさせ、全力の逃げの一手を打ち、その後はより一の寿命が尽きるまでただひたすらに隠れ続けた。そして数百年経った今でも過去により一にやられた傷は治ることなく無惨を苦しめ続けた。さらにはより一と同じ耳飾りをつけた炭治郎を見ただけで過去の恐怖がフラッシュバックしてしまう。本当の化け物はあの男だ、私ではないと数百年経った今でもより一を恐れるセリフも多く見られた。投票で集まった票数は全体の 8% なのだが、あの無惨にここまでのトラウマを植え付けた次国より一に対するコメントが多く見られたため、この順位とした。第3位、7つの大罪、エスカノール。続いてランクインしたのは普段はガリガリな酒場の店主だが、条件を満たすとボブサップ顔負けのゴリマッチョに変身するライオンシンことエスカノール。彼が絶望させた相手として一番に思いつくのはガランでしょう。酒を飲んで調子づいたガランはエスカノールにガランゲームを申し込む。その内容はお互いに一撃ずつ攻撃を与えて先に死んだ方が負けというもの。怯えて泣きながら、いややりますと答えるエスカノール。一度やると決めた彼には逃亡は許されず、破るとガランの会合により石にされるとのこと。そして勝負を迎えた時、そこにはさっきまでのガリガリのエスカノールとは全く異なるゴリマッチョの姿が。魔力を解放し渾身の一撃を食らわせるガランだったが、鋼の肉体のエスカノールには全く効いておらず、これがあなたの本気ですかとちょろっと血が出る程度。そして次はエスカノールのターン、大きく斧を振り上げる姿に、あーこれは無理だと惨めにも逃亡を図り、自らの解放により石になってしまうガラン。初登場時あまりの強さに戦慄したガランをあそこまで絶望させるほどのエスカノールの圧倒的な強さを評価するコメントが数多く寄せられており、見事にランクイン。第2位、ドラゴンボールベジット。続いてランクインしたのはベジータと悟空がポタラによって合体した最強の戦士ベジット。ベジットが絶望に追い込んだのはドラゴンボール Z のラスボスマジンブー。次々と悟空たちの仲間を吸収しパワーアップしていくマジンブーの前に現れたベジット。超ベジットの姿になってからはもはや勝負にならず、ベジットの猛攻撃に次第に再生が追いつかなくなっていくマジンブー。途中でいい作戦を思いつき、ベジットを飴玉に変える
ることに成功するも、それでも相手にならない。生まれて初めて自分をはるかに上回る力を持った相手を前にした魔人ブーの絶望は計り知れないですよね。あの魔人ブーを相手に、てめえなんて足だけで十分だぜとナメプをかまし、常に余裕の笑みを浮かべながら戦う姿は最高にかっこいい。作中において登場は一瞬だけなのですが、その圧倒的な強さに魅了された視聴者も多く、ドラゴンボール Z の中でも圧倒的な人気を集めている。本ランキングにおいても投票では全体の 13% と2番目に多くの票を集めて見事にランクイン。第1位、ワンパンマン埼玉。見事第1位に選ばれたのは、本作の主人公で趣味でヒーロー活動をしている埼玉。コメント欄で最も多く見られたのが、埼玉はいつもワンパンだから敵は絶望する暇もなくねという意見。全くもってその通り。あの弱そうな見た目でいきなりのワンパン、ほとんどの敵は何が起こったのかも全く理解できないまま目の前が真っ暗になったはず。しかしそんな埼玉の一撃を耐え、絶望感をしっかりと味わった作中最強の怪人が2名、その名もボロスとガロー。まず初めに対峙したのは、おそらくワンパンマン史上最強の怪人と言われている全宇宙の覇者ボロス。どれだけ攻撃を与えても全くダメージを受けない埼玉を見て、切り札であるメテオリックバーストを使用し、隙間で吹っ飛ばす強力な蹴りを食らわせるも、余裕で帰還。もう一つの切り札構成方向法で星ごと消し去ろうとするも、ワンパンで打ち返され、最後には戦いにすらなってなかった、お前は強すぎたというセリフとともに息を引き取った。続いて対峙したのはガロー。怪人として高みまで登り詰め、 S 級ヒーロー達全員を完膚なきまでにフルボットにしたガローだったが、そこに埼玉が登場し形勢が一気に逆転。こちらもボロス同様、何をしても全く倒せるビジョンが見えない埼玉に対して、理不尽の集合体のようなやつだと絶望し、最終的には戦意喪失。一撃を耐えただけで敵は最強の怪人扱いになってしまう埼玉の強さは、もはや登場する漫画を間違えていますよね。もう何かしらの強さを競うランキングでは殿堂入りを果たしている埼玉、今回の投票でも全体の 61% とぶっちぎりの票数を獲得し、見事第1位にランクイン。いかがでしたでしょうか。一部勉強不足な作品もあり本編では紹介できませんでしたが、リゼロのラインハルト、魔王学院不適合者のアノス・ボルディコード、東京リベンジャーズのマイキー、オーバーロードのアインズ、ハンターハンターのゴンさん、僕のヒーローアカデミアのオールマイト、ジョジョの奇妙な冒険の空城城太郎などもコメントが寄せられていました。皆様たくさんの投票案のコメントありがとうございました。このように本チャンネルで実施したアンケート結果を元にしたランキング動画を今後も作成していきたいと思いますので、皆様よろしくお願いします。またこんな動画を作成してほしいというリクエストがありましたら、本動画のコメント欄までどしどしコメントをお願いいたします。それじゃあまたね、バイバイ。